あ、これで多分出たと思います。Round.
はい。じゃあそろそろやりますんで、エントリーしてください。そろそろ大会やりまーす。はーい、そろそろやりますよ。エントリーお願いしますね。
はい、じゃあエントリーはこれでじゃあ終了かな。まあ、破天荒さんが間に合うのかわかんないんで、まあ一応10人で何をやるか。何かこういうのやりたいとかあれば。何やりたいですか。いや、もう出てるはずですよ、うん、何やりたいですか。 S だけ、 S だけ、 S だけ大会。さあ、S、速攻でバイパーさんからそんなんやってらんねえよっつって。あ、ちょっと消えちゃいました。Sサガー限定大会。まあ、だったらまた16キャラ対戦でもいいんかな。5-5だから、あ、とりあえずはまあ5対5で16キャラだから、まあ2、3キャラ、8人やったらいい。まあ誰かが3回とかになる。
はい、一応チーム分けたんですけど、ルールをどうするかですね。キャラ全キャラ消化戦でいいですか？じゃあ、うん、それでいきましょう。じゃあ16キャラ先に消化しちゃった方が負けってことで。まあ、うん、1人2回か3回か出ることになりますね。今日少ないですね。なんだろう、暑すぎて無理っつって。うん、違う画面？そんなことはないはずですけど。はい、じゃあやっていきましょう。ちょっと先方だけちょっと決めていただいて。16消化戦。じゃあちょっと両チームで先方だけ決めてもらって。はい、じゃあワンピーの方。あ、 S キャラもありっすよ。 S キャラも普通に1キャラとしてカウントしますんで。普通に2キャラの方がいいですか？いやいや、カス試合いいんじゃないですか？じゃあもう使える人に、使える人がいっぱい出る。カス試合もね、うん、別にあと S もありなんでね、うん、始めましょう。じゃあ先方だけ、先方だけ。じゃあ 2P は長州さん。ワンピー。
じゃあ先鋒戦は山本さんと長州さん。山本ホンダ？ブランカ。いやもうあの行きたい人が行きたいキャラで行ってください。あの一応もう使ったキャラは書いていくんで。山本さん対長州さんですね。まあ長州さんのザンギは結構見かけるサブキャラですね。山本ブランカはこれはもう見たことないです。たまーに使っている、たまーに使っているという山本ブランカ。さあザンギー倒したいところからか。さあ死にました。出たい人を。行っちゃいましょう、出たい人。おっと連投、山本連投。あ、太郎さんが太郎本田。さあ、ホンダならザンギは倒したいところですね。ホンダを出したからには。誰がサード勢見てんのか。あ、これはワンチャン。あ、ワンチャンなかった。あ、じゃあ破天荒さんとクレジンさん入りますね。え、あの今日のルールなら別に途中参加でも全然大丈夫だと思うんで。さあさすがに太郎本田が勝利ですね。は入っていくのがズッキーの友澤さんの DJ ですね。この組み合わせなかなか見ることが少ないですが、あっとめくりが入っている。拾ってアピオっていた。これは拾うまでもなく音出てないよと。すいません、マイクがちょっと変ですね。さあホンダが近づけるかってところですよね。ひたすら DJ は逃げるだけでも近づけないんじゃないかな。さあめくり入っていく。ゲージが溜まったので
大いちょうが切れるっていうところですね。あっとジャンプショーパンから投げ、さあ、1P チームに破天荒さん、 2P チームにクレジンさんが追加されました。さあ DJ に、はい、DJ にかぶせれるキャラ、ダルシム、ダルシム、ダルシムはクレジンさんだけど 2P だから、さあバルログ、バルログいっちゃう、もう太郎さん、もう太郎さんいっちゃう、連投で太郎さんがバルログ、さあバルログどうなんだ、これもあまり見ない組み合わせ、ヒョウが行くが投げる、ヒョウ刺さる、やっぱDJ でもひょうきついか、スカイハイは読んでいた、ジャックで切る、おっとジャックパンレーンだから垂直ジャンプ、さあ2ラウンド目、これはさすがにメインキャラのひなこんさんの方が若干有利な気がする、ステーラー3発決めていく、さあ、ひょう、あ、ひょう落とした、ジャックで切って、さあめくり、いけなかった、テラーで対空きっちり、ひょうで落としていく、さあバルログにかぶせるキャラ、かぶせるキャラあるんすかね、聞いたことないですよバルログにいけるといえばホンダなり、いけるっつってもいけるのか、バルログしかないですよね。さあホンダ、ホンダがチャルマル、ホンダが入っていく 2P 側、いやー涼しいところでゲームできて嬉しいです、今日すごく嬉しいですいやいや別にどこのって具体的な話をしてませんけど、さあ早速光っていく、まだ残るぞこれは、おっと突き抜けた、なんで2回ガードにならない、愛されボディバルログだからか、鬼無双が1回ガードで突き抜けた、さあ画面端、ここから今なんか出ていた、落としているおっと、大いちょうが入る、通り抜けて大いちょうを仕込んでいた、さあ3ラウンド目までもつれ込んで、どっちなんだ、おっとまた大いちょう、ああ鬼無双一発、百貫の先っぽが当たった感じ、おっと着地を逆に、これ残るんじゃないか、さすがバルログといったところ、さあバルログに対して 2P 側、破天荒さん 1P 側でしたね、ちょっとまだチームが馴染んでない感じチームメンバーが馴染んでない感じですが、さあ 2P 側、出てないのはシンさん、スギさん、クレジンさん、あ、いますね、スギさんが得意のキャラで今スギさんクレジット入れたでしょ今今入れてない、大丈夫、今クレジット入れたような気がしたさあ得意の S バイソン、 S は
グランドがないしクレイジーがないしで、おっとなんだあれ、ジャンプ大 P かな今の、あの軌道変更できない方ですよね。お、なんかしら落としているぞ、知っているぞこの男。お、知ってるぞ。さあ最後どうする、あーっとヘッドが出なかった、これはしょうがない、これはしょうがない、しかしなんとかなりそう。あー全部食らってる、危ない。お、なんか知ってるか、投げられる、まだ残ってかなり減らなかったな今。いやーやっぱり動けない。さあこのバルログ暴れをどうにかしないといけない、ズーピー側としては。新フォーク、新さんのフォークいきなりいっちゃう、いきなりいっちゃうのはちょっと。でもバルログワンチャン事故っちゃうとどのキャラでも死んじゃうからな。キャミ使える人じゃないとちょっとセンスが問われますよね。いないですよね。あ、いやこれ一人2キャラとかじゃないですよね。チームで16キャラ使えばいいんですよね。そんなルール大丈夫ですか、メインキャラ被ってる人じゃないですか、チーム内によく考えたら。大丈夫ですね、大丈夫ですね、はいはいはい。そうだから、あのおっと、きっちり3段が入ってが、お釣りが入ってまたローリングで相打ち OK。さあもしかして全立て、うん、それもあるかもしれないが、バルログ事故ったら全キャラ勝てますからね、やっぱね怖いですよねそこが。さあしかし押してるのは友座さんのブランカ、おっ噛んでいった、さあ堂々と噛んでいった。お、ここでブランカということは何でもかぶせれるぞこれ。バイソンいない、バイソンがいない、そうっすね、バイソンとかガンカブ製ですよね。あと竜かなってところ。しかし自信あるキャラがいない、プレイヤーがいない。これね、ねエクセスとか次の大会でね、最多キャラクターはエントリー最多キャラクターはバイソンなんですけど、残念ながら今日バイソンメインキャラ一人もいないっていうね。いやいや、S バイソンは今S バイソンの話は今してないんですよ、残念ながら。さあ、HP 側入っていったのが金子 DJ。 お、なんか強キャラ。なかなか効かないです。金子さん、やっぱガイヒルが使えるからといってね、DJ が使えるわけではないっていうのが証明されましたね、ちょっと。金子さんの DJ はちょっと。お、いいパターンにはいってるぞ、これ。曲げる。お、ガイル的な使い方だ。しかし、ピヨっている、飛び込みから綺麗に3段。今のは運がないかなと思うんですけど。今のはしょうがないか。さあ、強キャラブランカ、対して、どうする？
下がっと。マジっすか、長州さん大丈夫ですかそれ僕言う自信ないですよさあ入ってったのが坂本さんのサガット。坂本さんでもリュートが使えますよ。危ない危ない、開幕飛びから3段入っていた。おっとあれ届くんだ、うわピヨってしまった。安くてラッキーだが、ローリングにお釣りがない組み合わせですよねこれ。あ、タイガーお釣り入りますよ。さあ開幕電撃読んでいた。ガッとジャンプジャック P 強いぞ、今のはすごい先端で殴っていく。うおっと相打ち OK、 しかし相打ち OK、 3段おっ、お釣りが入る。さあ大足置いていく。ちょっとねピョらなかったんで投げる。タイガータイガータイガー、これで画面端に制圧するしかない形。あ、しゃが立ち弱キックがだいぶ機能してますね。アパカ、これは坂本さん。さあ画面端だがなかなか神いかないぞ。アパカここまで。さあ強キャラを倒したサガットが、サガットに対してこれはもうスピー側はもう決まっちゃってますよね。ダルシム行くしかないかなみたいな。ただ問題点としてはですね、クレジンさんが 2P 側座ったんですが、サガット戦やってますかねあーこれ多分ヨガファイヤーをとりあえず打たないと始まんないですよね。やってます。おっとスラタイク、しかも2発になる。さあお、ナイス見送り。お、ヨガファイヤー、いいヨガファイヤーですねこれ。これヨガファイヤーから始まるセットプレーみたいな感じですよね。うわ今のドリルをアパカで落としていく、強気ですね。さあたくさんタイガーですね、タイガーたくさん出してもらえれば。サガットでもダルシムに勝てる、そんなところをね見せていただきたいところです。しかしそれに打ち、あおっと立ち弱キックが、さあ頑張ってもらいところたいところ。おっピヨった、おっとファイヤー、あこれあれですよ、あれ危ね危ね、バックジャンプでいい気がする。今でも考えてましたね、ファイヤーでこかしてインフェルノ削り。安いかなと思ったんですが時間をちょっと見てたと思いますね。ちょっと後半ね手出しすぎた感じです。あーっとちょっと対空できなかった今。さあヨガファイヤーをしきりに打ってはいるが押されてる気がするぞダルシム。
打ち負けていると思う。さすがにすぐ取りは反応できないが、そろそろ時間が、あー高いぞ今のは。いやダルシムをあれですね、破ったサガットとしてね、やはりかなり時代に名を刻みましたね、坂本サガットは。さあお、これはいい勝負じゃないか。さあここでレアキャラのシンさんが竜で入る。あ、そっかそっかそっか、比較的池袋のニョロニョロ勢の方多いですからね、ここはね、よく考えてみたら、ラスベガス。さあシンさんの竜、がコンサート入っている。え、これは一進一退、いい組み合わせだと思われるが、このカード、おっと今の垂直ジャンプはさすがといったところ。あっと危ない危ないが一発で済んだ。いい飛びだった、いい飛びだったが、おっと立ち打球。ああなるほどなるほど、大キック生真空が出るってことですね。なるほど、二度ほどいい場面がありました。こんにちは、これがサードですか。なんて答えればいいんですかね。さあ、お、いいアパカだ今のは。やはり坂本サガット優先はやってる感じ。アパカ、あれ、お、バルログがもう珍しく頑張っていたぞ、バルログ使いが。さあ入っていたのが2P がおっちゃる丸バルログ。これはかぶせだよな多分。こおっと減った、相打ちしていたように見えたが蹴りが全然違う。これは厳しい、早爪が刺さっている。投げるアパカ。さあターンが終わってしまったか。さあどうする、爪連打してるだけ厳しいところ。さあバルログに入っていくのが、おお、ここで珍しくスルリと座っていった。お、ベガ、あ、なるほどなるほどなるほど、ベガ、珍しいですね、バイパーベガー。あ、本当ですか、の字合いでは見る感じ。おー、これでもお互い接触が難しいところですよね、気まずいところだが、一発今みたいに入っちゃうとバルログの方が深い感じ、空対空だと。お、懐かしの古のしゃがみ大パンチ対空みたいな感じですね。
お、ダッシュみたいな感じですね、絵面が。踏んでいく。これはやはりベがきついと思われる。おっ、最高で最高の上に落ちた。蹴りがすごかったな今。おっ、ピヨッタナイス。さあきっちり4段裏回っての中盤、ジャンプ中盤に引っかかる。おっと、さあさあ、またシンキング。今日はちょっとシンキングタイムですね。ヘイロン使える人使える人かなり少ないですからね、ヘイロンねさあさあ今日のルールは16キャラ。あれ、うちの HP 側はそこら辺はリーゼ使った。そうなんですよ。いないですか、フェイロン使い。ちょっと大通り行って叫んでみてもらっていいですか。フェイロン使える方おられませんか。さあここで 2P 側のイスラエルチュンリーが投げる。おっと、暴言がね、振り返りました。投げる、乗らない、サイクにも乗らない。さあ投げる、あの流れはどうにもならない。さあ、お、制御立った。破天荒竜行くのか。行く、破天荒竜行く。これはゴムだぞこれはフェロン使い探した方が良かったかもしれないぞ。やばい、投げられ、いやートーコンさん倒してますか。さすがですねパレスちゃんおっと、なんだ今の、昇竜が完全に使っていたぞ。後ろから波動。さあゲージは持ったが、だいぶ体力差がある。ここは頑張って波動を打ってもらいたいところ。厳しいか、ちょっと使ってしまう感じ。チュンリーガーも溜まっているので、あっ、まさかの闘魂藤沼を倒した破天荒が敗れるというね、大波乱ですよ。さあさあ、フェイロンいればいいっすね。 HP 側無理、無理やりでもフェイロンいけるタイプ。 HP 側いるとだいぶ違うんですけど、いないっぽいですね。使えなくてもいいから行けよと、劇が飛んでますよ。誰かフェイロン、本当に
ヤマトバイソン多分ダメですよ。ヤマトフェロン行ってみましょうか。山本俊で行きましたね。メインキャラの意地をここで見せてもらいたい。さあ投げが通る。さあ友達俊里が強い。友俊強いぞ。持ってないですね。あ、ともちゅんが、ともちゅんが強い。初登場バイパーフェイロン、期待値ありますよね。これかなり期待値は高いはず。お、レックもちゃんと出ている。あー、寄ってしまった。さあバイパーフェイロン何かしてほしい。何かがありそうな気はしますけどね。何かはある。レック、レックに行くがなかなか近寄れない。投げ前おかしい。チュンリー壊れてますからね。チュンリーもね。おっ、あっ、何かがあるかと思った飛びだったんですけどね。さあ金子ガイル行くか行かない残儀誰使います。残儀破天荒残儀あるんじゃないですか。坂本さんが座った。剣、お、坂本さんが剣。なるほど、残儀は使わない。お、おいおいおい、波動拳出てたぞ今。やはりちょっと壊れ気味。どういうことだこの組み合わせも。シュンリーの方がやっぱり有利な気がするか。いい波動ではあったがターンできない。ゲージもあるので、あーっと、ゲージもあるのでうかついできないと言いそうになったところ。光ってましたね。もう光ってましたね。あー、チュンリー様、いや、うまいですね、トモトさん。いや、かなり要点は得てるんですよね。プレッシャーのかけ方が半端ない。さあ投げていく。しっかり受け身を取っている。投げていく。いやー、強い。
ダメージソースが投げなのがね、分かってるのにどうにもならないっていう、いい戦い方ですよこれは。さあさあ、バイソンいける方、さあ金子さんがいった、緑ですね、緑。さあ金子さんがガエルいった、金子ガエルがいって、今キャラは1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11 キャラ。あ、金子ガエル投入ということはもう倒しに来ましたね。そうですね、そろそろ倒しに行かないと厳しい、そろそろこのトモチュンを倒しておかないと。そうですね、まずいという。ザンギができる人がいたらいいんじゃないか、よく考えたら。お、繋がっていたが、おっと戦列しっかりガード、そばと逃げそば強い。あ、そう、 YouTube で200円課金していただいた方がいますね、ありがとうございます。ありがとうございます。なんですか。スパチャってやつですかこれ。 ありがとうございます。ドネーションですか。そういうことですよね。いやー、初めての、ありがとうございます、課金ですね、ありがとうございます。まあ、あの、たまにはね、たまには本当課金してもいいぐらいの動画がいっぱい流れてる気がするんですけど。わあ、今の一瞬の間合い、当然受け身は入ってたと思うんですけどね、今根性値持ってきましたね。これトモチュンなかなかあるのか、知らないですよこれ。に逆に投げている、しっかり2代目パレスチナとして、うまい。さあダブルサマで削っていく、アントビは見越していた、ね、さあここで、金子狩り勝利で、お、新ホーク出ちゃうのか。うわ、 2P 側はついに出ちゃうのか、ついに秘密兵器を、あっとこの色、このピンクのホーク何年ぶりに見たか。久々に見た、最終兵器投入、新ホーク。うわおっと、衰えていない新ホーク。確実に外だと思ったんですけどね。一歩ある、一歩あるって回っていた。さあ、ああ踏んでいる。まあまださすがにブランクありますからね。まあ1ラウンドやったことできっと勘を取り戻しているはずです。ブランクでも年単位ですからね。年単位のブランクをきっと1ラウンドでいけますかね、取り戻しているはずです。さあ新ホーク、こっからまだあります。まだあるが、もうない。もうなかった。もうなかった。お、自ら言っていてピッときた感じ。自らでピッときた感じ。さあ長州さん、 S さが人に出してもらうというね。自分で出さない。使ったことあるんでしょうか。さあ長州 S さが、長州 S さが、これもレアキャラ、かなりのレア度。これはソバットで抜けてもできないぞガイルは。さあ長州 S さがガードしかしてないですけど、あ、
そうなんですよね。ルールどうやらもう S も含んで16キャラ、そうです、 S もありです。あれ長州さん、長州さん、さあ勢いよく出ていった長州 S だからは、長州さんこれあの倒し合っても大丈夫ですからね1ラウンド目を取られるという、勝ってもいいんですよこれ、怪しい雲行きだぞこれ、勝ってもいいんですよと劇が飛んでいる。おっとアパかわしていく、さあ勢いよく球を連打する、おあっ、あ今のサマーは大概読みでしたね。危なかったですね。さあもうさすがに長州さんも温まってきたはずなので、温まってきたかな、あーでも体力差が、あ長州さん、長州さん、おっと、あおっと落とされているさあさあさすが金子ガエルといったところさあ、残ってんのが、フェイロンキャミーをどうやって消化するかですよね。ちょっと癖の強いキャラですね。おちゃる丸フェイロンが襲いかかる、玉なしはガイルにきついじゃないか、フェイロンは結構きついと思いますよ。さあ入ったのがおちゃる丸フェイロン、そんなカードあったのか、あでもフェイロン火力あるんで、まあまあ、うん、入ればなんとかなっちゃう。でもレック客欲しいですよね。レックが、お、出せる、あるあるぞ、あるレックあるぞ、レック出せるなら勝てますよ。しかししゃがみガード選択サマーでしたね。あ、しゃがみサマーですね。暗い巻き替えおるの大変ですよねこれ。またしも、うわー持ち寄らせない、ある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 、あーっと、あっと、うん、当たっている。キャミー、ガエルキャミー、あ、ガエル使いいたじゃないですか、ガエル使いいっちゃう、五分ですよ、五分。あ、同、同キャラ戦？はい。まさかの。自ら選んだガエルで。キャミー残し。あ、杉ガエル。あー、なるほど。逆にそういったね、使い方。キャミーが死んだらステージから。使わない。なるほど、すごいっすね。キャミステージ温存両チーム示し合わせたかのようにキャミステージを維持するという恐ろしい戦略です。謎の紳士協定が、うん、いや、なくもない話ですよねどっちが先に協定を破るのか。そうですね。あ、打ってもらいたいところ。あ、しっかりガードしている。お、いっていく。見てから。杉ガエル様が。それは、さえましたね。おっと。飛ばされた感じ。しかし。お、ちょっとマイコン量を下げました。打ち負けてはないぞ、打ち負けてはない、あの配信マイコン量、そうです、ちょっとマイク接触悪いですね。さあ
あーっと足にサマーが入る感じ。長州さんが座りに行った。何を出すんだ。出た、ついに出したメインキャラ長州剣。長州剣対金子ガエル。結構もう大詰めになってきましたね。もう迷うことなくメインキャラ出していく感じ。投げていく。 TBS ですね。あ、飛び落とすぞ。おっと、昇竜、いい昇竜。さあ、はめていく。お、長州剣、ガイル戦が得意だ。ガイル戦に定評のある長州剣。おう、おう、おっと、カマがガイル戦を知り尽くしているデッキのところですね。知り尽くしてはいない。お、ガイル、ガイルを倒した長州剣を、お、破天荒ザンギ、破天荒ザンギ。これもまた、これもまた面白い組み合わせ。まあでも剣にザンギを出すのはね、いい選択ですね。すね、うん、おっと、ダブラリー、うまいぞ。おっ、いった、はめていく。安全化成がはめていく。これは思わず、思わず長州さんもにっこりしてましたよ。にっこり、思わず長州さんにっこり。これは負けれないぞ。お互い負けれないか。さあ、破天荒ザンギ動きいいですよ。やってるんすかね、あんま見ないですけど。うわ、うまい、はめていく。ガサッカいく。当然割りガードしたのかな。さあ、こっちもはめていく。早いぞ。お、さあ、めくりからガード、ガード、うん、危なかった今。うわ、レッパ蹴りだこれ。レッパが出た、レッパが出た、生レッパ、レアな生レッパ。まさかここで出すとは。さあ、はめていく、はめていく、いったぞ。破天荒ザンギ勝利。これはでかい、これはでかいぞ。お、思わず、思わず連チャンで座ってしまった長州さん。キャミー使って、これは怒りのキャミーだ、はい、怒りの長州キャミーを出してしまった。かぶせる長州さん、連呼、怒りの連呼、怒りの連呼からの協定破りのキャミー。しかし、まさか、まさかが、中足振ってるだけでかなり厳しいはず。まあ、キャノンスパイク出されるだけできついですからね、ザンギーは。あー、おー生スパイラル、あ、ドライブ、スピンドライブ。これはコマンド的にもレッパと一緒なのでレアですね。レア、スピードラー出ますね。いやー、おっと、キャノンスパイクも出ている。まあやっぱ剣使いですからね、あれはうまいですね。さあ、これは足の長さが中足だいぶ違うぞ。中足が強い。おお、しかしはめていく、はめていく。あっ、割り、割り。さあ、長州さん、なんかギリギリの戦いを演出するのがうまいですね。割り込んでいると思うんですけどね、長州さん。ちょっと離れた。さあ、徹底して中足しか振らない
冷たい。これは冷たい。これはね、大人としてあるべきスキルです。そう、マジで、お中足以外の技、いったー、はめていく、おしまい。焦げた長州キャミヤ。お場内がかなり盛り上がっている。あ、ラスト、あ、2P が最後、あ、トモザベガでラストと、ラストですね、 2P 側は。お、まさにね、ラスボスのベガがって感じですよね。ラスボス、 2P がラスボス、トモザベガ。しかし破天荒残機あるかもしれない。残機はベガ、残機は全然残機ありますね、あるかもしれない、うん、恐ろしいぞ。今日を境に破天荒さんは残機使いに転身か。キャラ替えしちゃうかもしれない。うわー、うまい、拾っていく。おっと、カニ、リスキー通りカニをねじ込んでいく。まあこれですよね、このスタイルですよね、ベガは。うわっと、めぐり入ってしまった。まだ生きている、まだ許されている。ザンギ硬いが体力差は結構あるぞ。まあ生きてさえいれば。あっと、スライディング、オーバー、オーバーが刺さっている。さあさあ、 1P 側かぶせ放題。ダル、バイソン、キャミ。おっと、おっと、もう早速破天、あ、もう早速そう、バイパーさんもうめんどくさくなったのか、以下略みたいな。俺が終わらせるよって言わんばかりの、バイパーホークが早速入ってしまった。ザンギがダメならホークだぞと。あ、あ、はめていく。1回目、2回目、はめていく。さあ、だいぶ中略してきた感じですね。やばいですね、ごにょごにょっとした試合はなかったことにねなってますが。お、あった、溜まってない。あ、横から、はめ返す。刺さって画面端だぞ。おお、投げ返す、脱出。これはこけたらやばい組み合わせだぞ。あ、溜まってません。お、なんだ、おっと、カニ。これね、ベガ側も結構嫌なんですよね、ゲージないときに捕まっちゃうと終わっちゃいますからね。わあ、蹴り蹴り、カニがやっぱね、どうにもならない。おっと、さすがに今回引っかからなかった。置き攻めいかないですね、怖いので。最後、最後でいって、このまま距離を取る、蹴る蹴る、あっと、削っていった。さあ、ダルシム、ダルシム、バイソン、キャミン、使える方、使える方、なんか使える方、緑かな。さあ、お、坂本ダルシム、あるのか。いやー、ピヨってしまう。いやー、ベガ10割、これがベガ10割。チコンボ、
KOF かと思ってしまうぐらい、はめるしかない。ああまたピヨっている。さあ、あと2キャラ、バイソンとキャミン、もうなんとなくいける方でいいです。もう行くしかないです。お、バイパーさんが座った。お、ということはどっちかいけるってことですね。おっと、バイパーバイソン、さあ来ました、バイパーバイソン。これはさすがに、おわーと、うーわー、ピヨってしまった。いやー、ベガ10割。これ最後誰がキャミー使うんですかね。そうですね、周知プレイになったんですよ。うわっ、さあこっから、あー、ガードしてるか、あれを。うん、あるある、あるのか、ある、あ、削りだ、ない、い、さあキャミン、キャミンいきます。お、破天荒キャミまさかの、これはわからないぞ。大将破天荒キャミ、これはキャミどうする。フーリガンないときついっすよね、やっぱね。いやいやいや、ありますけど、ある、引っ掛けていく。いやー、やっぱジャンプの軌道とかね、やっぱ抑えてないですからね。うわ、キャノン、おー、フーリガン出せるぞ。うわ、スピンドライブ、うわと、あるのか、あるよ、あるのか、まさかの、ありますよ、恐ろしいぞ、はめていく。まあきっちりね、スパコンゲージ溜まってたから良かったですよね。いや、まだまだありますよ、ピオリさえしなければまだありますからね。全然まだあります。あ、さあカニま、全く関係のないキャラですけどね。そうね、さあ最終ラウンドにもつれ込んだ。あれでも 2P 側もキャミーまだ残してますよ。あ、残してないか、残してないです。なるほど、残ってないです。あっと、飛び越してしまう。あ、当たっている、ピオール前に即死。さあ、勝利は 2P 側、トモザベガで勝利と。さあ 2P チーム勝利ということですね。スーピーチーム勝利です。パチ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 と、ありがとうございます。ご視聴ありがとうございます。じゃ あ写真撮りますんで、あのスーピーチームの方ね、写真撮りますんで、入りたい方にっこり入っていただくと嬉しいですね。あの顔出さなくても大丈夫ですよ、あの後ろ姿とかいる存在感だけ出してくれればいいだけなんで、笑顔を見せていただいてもいいですね。これ長州さんはね、当然功労者としてね、出ていかない、写真撮っていくスタイルでいていただきたいですね。はいはいはい、この2人ですか、この2人ですか。じゃあ2人で撮っていく感じ。はい、ありがとうございます。じゃあ後ほどニュートン山のねツイッターでアップしますので、よろしくお願いします。いいイベント、ありがとうございます。いいイベント、ありがとうございます。そうですね、本当にいいイベントですね。いつまでも続いていくといいですよね。皆さんの参加を、ご協力がね、参加していただいて、ご協力していただけるとありがたいです。と。これ、どうしてるんでしたっけ、いつも。適当に締めればいいんですか？締めていいんですか？まあ、そんな感じで、のじあい、にみんな流れちゃうんで、マイク適当に閉めますね。
はい、どうも、山本でした。ありがとうございます。Fire! Fire! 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 F
イ。
Right.
Fight!